よし、ネットスーパーに頼っちゃおう。なんだ、スキルにプラス1。なんだって？ネットスーパーのテナントが解放されました。どれにするかな。何が食えるのか楽しみだ。俺も食いたいぜ。テナントプララ、それは何なのじゃ。夢のような店ではないか。お供えじゃ、お供え。お待ちください。その方は私の客人と思われます。エルランドさんですか？いかにも、私がドランのギルドマスターエルランドです。お目にかかれて光栄。アーストラゴンを食するんですか？私にも食べさせてください。早速カゴを授けるとしよう。異世界の酒を楽しめるな。みんな覚悟は良いな。腹が減ったぞ。俺も分かってるって。よし、出発だ。